guys! モンスターション TV! 始めました！モンスターション TV! 元気があれば何でもできる。元気があればアネゴレオンになれる。そんなあなたは、カリドゥス・ブラキューマー！ということでやっていきましょう。今ね、すっげえガチなこと言うと、カメラ殴りそうになった。今ね、本当に焦った。マジでカメラをしばき通しそうになった。危ねえ。ということで、今回もブラクロ会でございますよ。皆さん、最新ジャンプゲットしましたか？今回もすごいことになっておりますよ。もうね、とんでもないですよ。というか、前回僕がお話しした考察が当たってきましたね。これ本当に嬉しいよ。ワンピースで、まあ考察とかをね、普段やっておりますけども、ブラクロをね、見出してめちゃくちゃ楽しいなと思ってね。で、考察をやり出したわけじゃないですか。当たりましたよ。っていうか、他にもね、気になっていること実はあって、それをね、早く出したいなと思ってるんですよ。で、今回は一発目、ほんと初の当たりでございます。もうね、これめちゃくちゃ嬉しいですよ。なんかね、考察が当たる瞬間ってのは、いつも嬉しいんだけども、このブラクロでございますよ。まだまだ新参者な私でございますけども、ここ当たってくるとめちゃくちゃ嬉しいなっていうね。そこからさらに考えてる流れがあるので、今回はそれにつながるような話と、そして近日で、この次の展開についてちょっと動画を出していきたいなと思います。ちなみにこれまだ全然関係ないんですけども、先日僕が出した歌ってみたで、ブラクロの曲をね、2つやらせていただいたんですよ。これというのが、感覚ピエロさんの曲で、遥か未来と落書きページをやらせていただいたんですよ。で、ツイッターでもツイートしたんですけども、なんとでございますよ。感覚ピエロさんの公式ツイッターでリツイートいただいたというね、もうね、めちゃくちゃ嬉しかった。本当にね、テンションガチ上げでございますよ。もうブラクローはね、僕ハマってめちゃくちゃ好きだなと、めちゃくちゃ面白い漫画だなと思っていたんですけども、さらにまあ今回のこの考察が当たって、で、同じタイミングで、この感覚ピエロさんに曲が届いたっていうのがもうね、嬉しくてね、今余計にこのブラクロ愛っていうのがもうとんでもない、もう僕の中でね、ブワーってなってるんだよね。ちなみにもう一つ嬉しいことがあるんですけど、これはね、ちょっと近日でお話できたらなと思ってるんで、それはまた、近々、もう結構やばい。もうブラクロ愛が今ね、私とんでもないことになっております。ということで早速やっていきましょう。ページ202、異なる世界の。ということでね、今回もとんでもない荒れ方をしておりますよ。ネロでございます。ネロが喋り出したわけでございますね。今回も、もうバッチバチ喋ってるんだよね。こんなに喋りますっていう。そしてこのなんか、何なんだろうね、この顔。なんかね、愛らしいような、鬱陶しいような、なんか、こんなような顔してるんだよね、もう。これがね、また可愛いんだけどもね。まあ、そんなこんなで、変な顔してないで、早くしろ、さっさと空間出せっていうフィンラル先輩にね、空間魔法で飛ばせって言ってるわけでございますよ。魔人のところに連れてけということで、今から彼らは魔人のところに行くわけでございますけども、このネロでございます。焦っております。このままではエルフが入った人間が元に戻れないかもしれないというね、ことを言っておるわけでございますよ。で、そこから彼らは、まあ移動するわけでございますけども、ところ変わって悪魔との戦いでございます。これはすごいですよ。悪魔をいい感じにぶった切っていったんだけども、結局意味がない。言霊魔法で戻りなさいって言ってそのままバーって戻っていくんだよね。余裕で回復をしていくと。で、逆に攻撃をがっつりかましてくる。刃の嵐ということで、これすげえな。剣が大量にブワーって振ってくるんだけども、やはり防戦一方でございますよね。この状態ではちょっとまずいなと。闇団長も色々とこの魔法の特性を理解してきてるわけでございますけども、理解すればするほどに言霊魔法攻略むずくねっていう話なんですよ。だけどその中でも一つ突破口が見えた。それというのが闇団長の闇魔法なんだよね。これに関しては直接食らって回復させるってことはせずに思いっきり避けてるんですよ。お、これはいけるんじゃねえかっていう風に、まあ、闇団長も気づいてるわけでございます。で、面白いのが闇団長がこの突破口に気づいたら、これ多分リヒト君同じことをやっているよね。僕が見るからに闇団長と同じ闇魔法をぶちかましているんだよね。それによって悪魔の尻尾がぶち切れているので、多分そうだよね。というか前回思いっきりね、リヒト君とパトリ君を俺ミスって言ってさ、まあまあこれめちゃくちゃ似てるから、しゃあないんだけどね、改めて見てみると、いや、確かにな、特徴全然違えなっていうところもね、思ったりとか、そう、もう
今回はもう大丈夫。もうしっかりとこれはもうどう見てもリヒト君でございます。いや、ほんとね、初見で見たらわかんねえよ。俺、エルフになった瞬間もう誰が誰かわからなくなったもんね。あ、シャルラ、シャルラ、ほ、そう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 。もうみんなね、これ特にジャンプだと色がついてないからさ、多分これアニメになったらみんな白っぽいな感じになると思うんだけどもね、ジャンプだともう全然わかんないよね。やっとなんとかちょっとね、ここら辺追いついてきたなという感じでございますけども、リヒト君やはりすごいね。このリヒト君まだフルパワーじゃないんですよ。まだ眠っているような状態なんだけども、闇団長の攻撃を見て、速攻でそれに対応していくっていうような感じ。まあすごいなと思うんだけども、やはりまだ眠っている。ということは起きたらどれぐらい強いのかって話なんだけども、すぐこの下にね、魔力図みたいなものがあるんだよね。一番高いところにこの悪魔がいて、そして次にエルフのリーダーっていう風に出てるんですよ。まあリヒト君なんですよ。リヒト君が悪魔の次に魔力が高くて、そしてそこから結構湧いて闇団長たちが来るんだけども、やはりエルフがどれだけ魔力が高いのかっていうのが、この図式を見てもわかる。イコールこれって何が起きるかって、リヒト君が起きた瞬間、これ起きた瞬間悪魔と結構いい戦いをしてくれるんじゃないかと思うんですよ。で、いい感じに戦ってくれて、そのまま倒してくれるのかって言ったら、やはりきつくなるのではないのか。そしてそこに助っ人が来る。一体誰が来るのかっていう話なんだけども、まあ、なんとなくそんなような感じがするんだよね。そして悪魔、やはり、ここでさらにヤバくなりましたね。グリモワールを出して、言霊魔法をさらにパワーアップさせたのをぶちかましてきたんだよね。これヤバくねっていうような、もう次元がちげえだろっていうような状態でございます。っていうか、個人的にすごい関係ないんだけど、この悪魔の描き方というかね、1ページ悪魔について書くだけで、まがまがしさが思いっきり伝わってくるんだよね。それというのが、まあ、文字の書き方だったりとか、あとはその文字の吹き出しっていうのかな、それがなんか、オーラじゃないけど、なんかね、もうまがまがしいんですよ。とにかくこの悪魔関連の描き方が僕はすごい好きで、まあ、めちゃくちゃ強えなっていうのが伝わってくるんだよね。そして悪魔のめちゃくちゃでかい魔法が飛んできて、さすがにこれはどうしようもねえということで、闇団長まずいって言って、ここで終了。一体どうなるのか。そしてそれを見るパトリ君、そしてユノ君、なんだこの魔力はって二人ともめちゃくちゃ驚いております。そこからのネロサイドでございます。久しぶりに出てきた石板に、そして魔石でございます。この石板にある魔石を全部回収しました。そしてそれを魔人の上にある石像にはめ込めっていう風に言うんだよね。この時点でおやっていう感じになるんだけども、魔人の上の石像、要するに初代魔法帝のベルトのところにこの魔石を全部はめ込んでいってます。そしてさ、最後に目玉にこれをはめ込んでいきます。そうすると、あら不思議、初代魔法帝の銅像が光り始める。魔力が通うわけでございますよ。そして最後の煽りに人知れぬ封印が、時を超えて今という、やばくないですか？ここでまさかの初代魔法帝が復活でございますよ。これ結構点上げじゃない？で、まさに考察が当たってきたっていうのはここなんですよ。このネロの正体が、まあ、魔人なのか、それとも初代魔法帝なのかっていうところでございます。これについては、僕もともと初代魔法帝なのではないのかっていうのを思っていたんですよ。で、前回のジャンプでネロが喋り出しました。さあ、これどっちなんだっていう選択なんですよ。まあ僕は元々のこの推している初代魔法帝を選んだんだけども、なぜなのか。やっぱこのネロに関しては色々と気になる点が多すぎたんですよ。で、魔女王との話だったりとか、色々総合していくと、やっぱ魔人というよりは初代魔法帝なんじゃねえのっていう風に僕は思ったんですよ。それについてまとめている動画こちらになるんで、ぜひとも見ていただけたらなと思いますけども、今回見事にそれが当たってきたというね、ブラクローで初の考察あたりでございます。本当にめちゃくちゃ嬉しいです。これについてまた別の動画でちょっとお話をしていきたいなと思っております。どういった展開に今後なっていくのか、そして初代魔法帝が復活したことによって起きうることでございます。これについて、まあ、次回の回でお話できたらなと思います。さすがにこれテンションガチガチのガッチ上げジョンさんでございます。考察当たったウェイっていう、なんかそんな簡単な話じゃなくてね、やっぱねブラクロで初っていうのが本当に嬉しいんですよ。僕こうやって
考察動画とか出してて、でその考える過程っていうのが僕はそもそも好きなんですよ。こうやって動画出す前からどうなるのかな、どうなるのかなっていうのはもう昔から考えてたし、それを今改めてこう動画で出してるわけでございますけども、考察系 YouTuber としてやっていて、その考察が当たるってことがどれだけ嬉しいか、そしてこのブラクロで初めて当たったっていうのが本当にめちゃくちゃ嬉しいです。ということで次回の動画も皆さん楽しみにしててください。今回はこの辺で締めていきましょう。最後になりますが、ぜひとも皆さんグッドボタンとチャンネル登録ボタン、そして通知ボタンをお忘れなく、そしてぜひとも私の Twitter フォローしてくれたら嬉しいです。その際にね、ジョンさんフォローしましたよって一言言ってくれたら僕もフォロー返しますからね。 Twitter の方でもがっつり絡みましょう。それでは最後になりますが、じゃんけんタイムいきましょう。最初はグー、カリドスブラキュームということで P でした。また次回お会いしましょう。 See you next time!